ハンバーガーボーイズ本番の方行っちゃってもよろしいでしょうか。1時半予定でしたけど、やりましょう。ちょっぴり前に行きましょう。では初めての方もいつも見てるよという方もよろしくお願いします。ハンバーガーボーイズナチョ家族、今日はおしゃばんべ毛刈り祭り集まって皆さん一緒にこの曲で手拍子をしていきましょう。 Everybody come on clap on alright。叩いた手をそのままで叩かれていきましょう。 I say never never not to You say never never not to 抱き合うように大豆発狂、引き寄せ合う二人はなんと Never never not to You say never never not to ノリとリノリの混ぜるなんと君と会うため混ぜるなんと Come on 混ぜ混ぜ混ぜ、hey! 混ぜ混ぜ混ぜ、hey! 一緒に一緒に混ぜていきましょう。納豆は混ぜれば美味しくなる。カモン混ぜ混ぜ混ぜ、hey! 混ぜ混ぜ混ぜ、hey! いいよ、おしゃばんべ粘っていこう。道内でうまい納豆を食べた。確かに強い粘り気があった。感動を今さ伝えたいのさ。僕はたまらず走り出した。思いが先走り僕は一人、ただただぶらりお腹はペコリ。遠くに見える街並みの光、諦めない男の東から昇る朝日にもに手向きを飛ばすため飲むよコーヒー。気がつけばこれも豆だね、そんな俺も豆だね。わずかな量で白米を撃破、確か田村納豆とパスタ食べた。めんつゆを混ぜた山田キムチ合わせ食べた。 Give me my heart、oh, Give me my heart、 枯れ続き枯らし続きもっとあなた好み。 Give me my love、どこにでもそばにいるよ。 I say never never not to You say never never not to 抱き合うように大豆発動、引き寄せ合う二人は納豆。 Never never not to You say never never not to ノリとノリの混ぜる納豆、君と会うため混ぜる納豆。 Come on 混ぜ混ぜ混ぜ、混ぜ混ぜ混ぜ、 OK everybody 一緒に納豆混ぜていきましょう。破ける強く鍵まで突き破る、君に伝えたいことがある。それは大豆の買い時に狩る丈夫な骨作り出すため、ナルシウムだけじゃなくビタミン系。納豆だけ実際君に届け、わっぱくだけじゃない。 To get Give me my heart、oh, Give me my love、 叫ぶし手巻き寿司、もっとあなた好み。 Give me my love、 oh, Give me my love、そばにあるよ。 I say never never not to You say never never not to。 おかげ皆さん、おしゃがめしろ毛刈り祭り聞いてみたい皆さん、皆さんは毛刈りは大好きですか。 I say never never not to You say never never not to。 抱き合うように大豆発酵、ザキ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 ザ
そりにくかっちゃった。クラブで100円どんなやつ上げてほらテンション上がっちゃった。いつでもドリームは BBQ でもザキに恋して I want you そう誰もが言う愛してる。ザキがないなら No Like You 自分でザキ勝負やつザキそれぞれの家でクリーナルザキ生姜入れて頭も入れて人気つかくさんこれ食ってグルメって踏み切るけどなんかそれ食いしん坊これあったら米さんバイクバイバイしたら米のバイクザキザキそれは幸せザキザキそれは家族のようザキザキ Oh yeah Oh yeah ザキザキ最初にザキザキ先出していこうザキザキまずは一緒に手を挙げていくよザキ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 何やってんの？すごいね。ザキダンスですよ。ズボン破れてない？これね、破けないズボンだ。そうか。怖かったね、今。あとね、あそこまで行ったらもうね、座ってるようなもんですね。そうだね。きつい揺れたら座ってるよ。そうだね、あそこまで行ったら座ってもいいかもしれない。座ってるだけだった。気合を入れたのね。気合い入れたら行くとこまで行ったら座れるっていうの。あ、そうですか。前までこれぐらいで結構きつかったです、うん、今日行くとこまで行ったらあそこ座れるんだと思って全然辛くないと思って。すごいすごい。ザンギ踊りましたけども、皆さんまだザンギ食べられますか？食べたい。まだ食べられますか？大食いですね。大食いですね。まだ食べられる。毛ガニ食べたいかもね。あ、毛ガニ食べたいね。毛ガニ食べたい。まだ食べてない。そうだね。ていうか、あの大食いの人たち口の中どうなってるの？早食いね。早食いの人たちね、すごかったね。殻ごと言ってたもんね。なんだっけ、殻ごと菅原さんかな、チャンピオン。チャンピオン。いや、すごかったね。いや、殻ごと言ってた。みんな殻ごと言ってましたけど。みんな殻ごと行くの？そうそう。で、口の中に入れて、OK みたいな。そう。そう。多分ね、口の中血だらけよ。毛ガニって結構だよ、あそこ、トゲトゲが。血まみれ祭り。ね。あ、そういう祭りなのね。でも、終わった後どうしてんのかなって一応見たら、まあ、歩いてて、うん、あっちの方に行きましたね。あ、なるほどね。まあまあまあ、あれ、ね、その先はのファンタジー。そうだね、はい、それ以上は見ないようにしようと思います。すごいだろうね、口の中ね。で、毛ガニでお腹いっぱいの方も、うん、ザンギがまだ食べられるんじゃないかなということで、うん、ザンギが食べたい時は何て言うんですか？おかわり。何でして？おかわり。何でして？おかわり。おまわりさん。いきますよ。きっとね、おまわりって呼んでます。違います。違います。おかわりですね。おかわりです。ごめんなさい、公務の時にね。じゃあそのザンギ少年2人、おいでよ。最近はステージ上に上がって、このザンギブラザーズが一緒におかわりしてくれます。会場のみんなも、僕が足を上げておかわりをやりますので、そしたら一緒におかわりでザンギが始まります。紹介しましょう、ザンギブラザーズです。ザンギブラザーズ。あとあのほら、よさこいの縁の子たち、縁の子たちもそこにいるから。あ、そうだそうだ。おいでおいで、一緒にやろう。いい。ハンバーガーボーイズと縁は実は本当に、うん、その名の通り縁がありまして。そうそう。もう何年代も。あ、来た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 。君たちよそろえよ。君たちよそろえよ。赤軍勢分かったよ。うん、前の子たちもおいで。おいでおいで。いやー、お調子者たち行きました。あ、いいねー。何？いいねー。あ、失敗したです。失敗しましたか。あ、すごいね。すごいぞ。すごいコラボレーションになります。嬉しいね。あ、嬉しい嬉しい。後ろから見るとすごいですね。よさこいチーム縁の皆さんも登場です。皆さんお気楽しよう。イエー。ねえ。じゃあこれ結構ちょっとなんか、はい、じゃあ山田君改めて説明。改めて皆さんでザンギダンス、右手左手でザンギダンスやっていきますが、おかわりの合図でスタートしていきたいと思います。ですか？おかわりはこの足に合わせておかわりで残機が始まります。で、一番最後おかわりのところで一番深くりでしゃがんで残機残機になります。いいですか？腰壊さないでね、みんな。いけるね。危ないですから。いいですか？おかわり残機残機という
フリーになりました。みんな若いから、いいね、せっかく縁も来てるし、うん、あの2倍ぐらいにやってもいいじゃないですか。最初大丈夫、山田君がやめろって言うまでやりますよ。行こう、やめろって言うまでやってろ。会場の皆さんも一緒にお借りできますか。チャンキーお借りできますか。チャンキーブラザーズも OK かい。そして縁のみんなも OK かい。それじゃあ行ってみよう。チャンキーお借りタイム。モザイクを入れてください。ザンギポーズです。今回はあオフィシャルのカメラマンの方も来てるんで、なんかの言いました、撮る時の、あ撮る時の約束言いましたか。どんな約束がありますか。必ず SNS に上げてください。そして機械にしてください。加工してください。しっかり細身にしてください。加工してください。ザンギダンスのポーズです。OK、 よいしょよいしょ。ありがとうございました。ザンギブラザーズありがとう、ありがとう。そして縁の皆さんありがとう。また各お祭り会場で会おう。あっという間にエンディングのお時間なんですけども、時計見たらまだ1位3位。最後さ、懺悔の時にさ、男の子がさ前通ってくれたんだよ、ふんどしの子が。ほんと戦闘以外で初めてあんな近くで男の子のお尻を感じたね。結構この辺だ。戦闘に行かないとね。戦闘に行かないと、あれ終わったらすぐ着るんだね、やっぱね。いや、まあ、それはね、プライベートになっちゃうからね。そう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 。いやでもなかなかね、今日はこのおしゃまんべ毛ガニ祭り、うん、僕らは初めてここのステージに立ちましたが、はい、とっても天気も良くてですね、今ちょうど曇ってきたのが日も落ち着いてきて、うん、外で見るのにはね、はい、落ち着いてるのかなと思いますけど、いや雨予報だったから、ね、いやそうだよね、ギリギリ後ろにずれてくれてね、よかったですよ、よかったね、うん、今日北海道じゃないとこから来てるよって方いらっしゃいます。北海道じゃないよって方、東海から、ないから、ね、北海道ですね。うん、だいたい北海道。ね。だいたい北海道。さっきほら早食いに登場してた東京の方とかさ、いましたね、海外から来た方とかね。そうそうそういらっしゃった、ね。あ、そうなんですね。すごいよ。今年おしゃまんべ毛ガニ祭り初めて来たっていう人いらっしゃいます？あら結構いらっしゃいます。僕らもですよ。初めてです。ね、毛ガニをゲットできましたか？そしてカニ飯は食べられましたか？いやこのお祭り最高だね。ねえすごいわこのラインナップがさ。そうですよね。いや最高の祭り、お肉もあり毛ガニもあり、そして、はい、やっぱりね、ザンギも我々歌いましたけども、うん、今日はこの後しっかりとこの町の宝でありますホタテワンポーの曲お届けしたいと思いますが、この町のための曲を作ってきました。怖いやつが覗いてる。あらなんか知ってる方ですよ。知ってる顔ですね。そうだね。じゃあよちょっとジュルちゃんの方から。いや私から呼びたくないね。因縁の対決ですからね。私からは呼びたくない。仲良くないですか。いや私からどれだけやられてきたか今まで。あそっか。ミュージックビデオの中でもやられてるので、私はあの
上がってほしくない。あ、そうですか。はい。まあ、ね、ボコボコにされますからね。ライブでも何回もボコボコにされて、メガネ吹っ飛ばされたことあります。ありましたね、メガネ。ファクトリーのステージで、はい、ワンポ歌った際もありましたけど。そうそうそう。いや、まあでも今日、いや、呼ぶなら呼んでもいいけど。ハンバーガーボイスしたら、初めて、おしゃまんべで、ワンポーの曲を歌うんです。はい、この後ね。なので、そこはね、さすがに邪魔しないと思うんで、安心して読みましょう。まんべくんです。皆さん大きな拍手。出てきた、出てきた、まんべくんということで。しっかりとギターの前に。そこに立つな。わかってる。そこに立つ。かぶっちゃった。一応ごめんごめんって。しっかりと。でも、チーローちゃんのね、横はポジションはキープしております。こっちまで呼ぶあの、ヒデミさんの方に行ってください。あっちに。はい、一応一旦じゃあ、ヒデミさんの横ぐらいまで。はい、いいですか？はい。なんかあ、ちょっと警戒してます。怖い。大丈夫。どうぞ。うちのチーローは本当に数々のステージで、いや本当にね、マペ君に。いや、僕も覚えてる。マペ君だけじゃなく、ゆるキャラに結構ボコボコされるっていう多いんですよ。過去はあの夕張のね、うん、メロンクマに食べられましたもん、ね、そう食べられて最後の曲まるまるいなかったってこともあったね。死んだって子供たちが叫んでました。そう死んだって言ってね、うん、まあでも食べられることは今回まんべくんに至ってないんじゃないですかね。まんべくんにちょっとお願いしてもいいですか。はい、本当にあのこの曲だけは真面目に弾かせてください。本当にガチじゃん。ってなってます。後でどうなってもいいです。私は後でどうなってもいいか、ボコボコに逆にしますけど、はい、でもこの曲だけはちゃんと聴かせてください、うん、来た意味ないじゃんぐらいの感じじゃん。ホタテの耳にしてるからね。聞こえてないのか。聞こえてないけど、うん、食ってやろうかな今。食ってやろうかなで、サイドステージにはもう一人ね。あ、そういうのもいいよ。本当だ。ホタルのウンガッパね。ウンガッパ、あら、ありがとう。カッパちゃんもせっかくだったらこっち側来てもらう？いいですか？なんかありですか？ねえ、せっかくいるんであれば。あら。いやいや、なんか上がれる。大丈夫？よく見たら人間みたいですね。人間じゃねえだろ全然。いやいや、もう青い T シャツの。あ、さ、後ろの人は違うよ。あ、違う。あの人ゆるキャラじゃ。あ、そうだ。どこに？あのこっちの山田さんのこっちに。まあ両サイドね。はい。ゆるキャラコンビネーションで。はい。よいしょ、じゃあちょっと今マンベさんが来ないように、ね、こっちで、はい、派手ですね、よしよしよし、すごいね、赤目さんピンクとか緑とか、まああの、うんかっぱ、うんかっぱちゃんも曲に乗って動いていただければ OK なんで、はい、よろしくお願いします。ホタルもね、ホタテ有名ですから。そうですね。ですが今日はおしゃまんべということで、この時間、おしゃまんべの、だからワンポー初披露、この地での初披露行きたいと思います。皆さんのワンポー準備できますか？皆さんのワンポーって何ですか？あなたのワンポーは元気ですか？じゃあこれやりましょう。皆さんこれ僕ら曲中にワンポーってやるんで、皆さんのワンポーここで表現をしていただければなと、はい、曲の中で、はい、ってなるんでワンポーないです、そんなとこないですか？おしゃまんべワンポー、おしゃまんべっていうフレーズが聞こえたらワンポーと開いてください。あなたのワンポーも元気ですか？OK。 男性ばっかり笑ってる。そうね、どういうことか。心の中にある宝、ワンポーのことを話しております。あ、そうですね、はい、ワンポーです。おしゃまんべって言ったらみんなで、ね、ワンポーだ。おしゃまんべで手を閉じたらワンポーってなりやすいんで、僕が歌ってる時、おしゃまんべワンポー。あ、いいですね、いいですか。じゃあ一緒にワンポーいきましょう。はい、ワンポー。おしゃまんべに行こう。おいしいカニ麺シャンポン、あんかけとかあって、センス引き出して俺ね、温泉宿連れだって、街の人の心も本当にあったかいね。そんなおしゃまんべちょ、
街の宝がある。山の恵みミネラルが海へと流れ込み、一枚一枚ミミズに変わって、ほらでっかくなっちゃって、おしゃまめポンポン君の本だって、おしゃまめポンポン僕の本だって、おしゃまめポンポンシャマンの本だって。でもガンガンガンでも食う、味付け肉屋の秘伝のソースビリからお口もフー、水揚げ直送鮮度抜群、そのまま生に行く、甘さに言うなら君の笑顔だよ、 Oh what you gonna do。 オーシャンマンダジョン、あやめが咲いてる公園がある、海飲み干すようなワイングラス、お腹祭りもあるし、ここでは言うこと聞いてくれてよ、ジロー。いいこと、いい子、いい子じゃん。いや、これ、いや、物足りないじゃないですか。違います。すいませんでした。え、どうしたの？ワンベ君が来るんじゃないかなという恐怖で、来てないのに、ギターソロ弾けなかったです。なんだそれ？全然。それはメンタル。恐怖、メンタル。来る、いや、来たと思って、もうそこからもう見失って、あもうこれも後半ほとんど弾けず、風評被害です。ワンベ君何もしてなかった。じゃ真横にいたら運がっぱで。そうそう。マジで何も弾けてなかった。すいませんでした。すいませんでした。おしゃワンベ田村次郎の言葉が響きました。またやりたいです。またぜひこの地でやらさせてください。すいませんでした。ワンポを今度歌わさせてください。この時間ワンベ君そして運がっぱちゃんどうもありがとうございました。ありがとう。さようなら。終わりなさい。ねえ、カニを張って、おっしゃいましたけど。賑やかですね。ハンバーガーボーイズのステージで本当にゆるキャラ必ず登場してくれるんですよ。いやいや、出てないですね。今年初めて出たじゃないですか。いやでもゆるキャラがいたら間違いなくステージに勝手に上がってくるんですよね。まあ、いたらね。いたらですね。今年初めてですよ。だから久々のゆるキャラとのステージでしたけど。そうですね。僕らとセットになってるんでね、ぜひゆるキャラ好きな方で、自分ゆるキャラだと思ったらどうぞ上がってください。今日警察も来てるんで、全然上がってもらって感じです。怖いね。怖いこと言うね。自分ゆるキャラだと思いさ上がってください。そのまま連れてきますけど、ね、おかしい人います。まあまあまあハンバーガーボーイズのライブね、初めて見た方もいると思うんですけども、実は我々ハンバーガーボーイズバンドなんです。ギターも弾いております。DJ とボーカルとギターという3人組です、はい、なかなかね覚えてもらえないこともあるんですけど、そんな我々ハンバーガーボーイズ実は日本ハムタイガース、あー知ってるね、
日本ハムファイターズのオフィシャル勝利ソングを歌っております。日ハムのオフィシャル勝利ソングを歌っているバンドです。ありがとうございます。昨年まで担当してました。昨年までね、昨年ね、はい、昨年まで何年間やってたの？エスコンフィールド昨年誕生しました、うん、で、去年の12月末まで、うん、なので1年も経ってますよ。短いね。いや今年かかるんだよねと思ってたんですけど、今年はかかりませんって連絡を受けてんですよ。今年ね勝ってるよ ね今年勝ってますね。嬉しいよ。でも勝ってる、ね、そうなんです、うん、ちょっと最近負けてますけど、でもあの本当に昨年はエスコンでファイターズが勝った際には実際に僕らの曲がかかっていたので、聞いたことがあるって人も中にいると思うので、せっかくなんでね、日ハム頑張ってもらいたいという、今年も我々は応援歌としてこの曲をお届けしたいと思います。オフィシャルソング、ワンワンワン、ビクトリーアーセン。 OK、 みんなで応援の手拍子叩いていきましょう。 OK everyone、 Breakers and ビクトリーロー。Now let's move on to the next. Go out, sailor! Wow, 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 wow. Hey, みんなで手を叩き分かち合おう。Wow, wow, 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 wow. Hey, 勝利は言わねえ。歌い叫べ。こんな感じでエスコンで響いていた曲です。今年もファイターズハンバーガーボーイズを応援していきます。そしてそんなあなたを応援するハンバーガーボーイズの曲が1曲あります。この曲は全ての水を愛する人々に。なるほど。いや、あの今日今ね、さっきまで、青空が広がっていましたけども、はい、金子智也さんの出番が近づくにつれ、だんだんやっぱりそうなんですね、どん天模様。金子くんちょっと雨男の節があるよね。あの釧路でライブやった時は、あそこに避難警報出ましたからね。智也おいでよ。あ、なんかゆるキャラですか。大丈夫、雨降らないから。あ、やばいやばい、確かに。金子智也です。ドサンコスインカー金子智也です。手を繋ごう。で、おじいの金子智也です。いや、どうもすいません。俺に言わせてくださいよ。ちょっと先輩やめてくださいよ。もう愛車のジムニーできたんですからね。バックの切り替えしか動きがいかなくて3回ぐらいやりましたよ。恥ずかしいやつじゃん。見てましたよ、また素敵山田さん。あ、ちょっと雨大丈夫、雨大丈夫ですか。本当まだ大丈夫だよね。つばじゃん、つばじゃん、引かないな。つば飛んだの大変。あの今日はね、この後トマヤさん、はい、ライブやりますので、はい、どうぞハンバーボーイズの後もトマヤさんのステージ楽しんでください。 Let's try this。 ライブトマヤでした。ありがとうございました。愛車のジムニーで帰りたいと思います。さようなら。ふっふっ、おなら出ちゃった、ごめんなさい。おい、何やってるんだ。誰、誰それは。いや、僕が怒ったんです。あ、そうだ。はい、ありがとう。じゃあね、ありがとうございます。この後、金子智也ステージにあります。ステージ楽しんでくださいね。そんなところにバドったりするために一回も喋んなかった。じゃあ、乗っけとく。よろしくお願いします。さあ、そう、弱いな。さあ、さあ、すいません。金子智也でした。ありがとうございました。ありがとうございました。あの、あの T シャツの、青い T シャツの人付き添って行かなくて大丈夫。あ、そう、すまん、青い T シャツの人はゆるキャラを、ゆるキャラを背負って。うちのゆるキャラ背負ってないと思って。大丈夫、じゃあ降りれる。ゆるキャラはそんな降りれる。降りれます。下気をつけてね。気をつけて、バーサーあるから気をつけて。あの、引き取ってください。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 ダンサーで気をつけてね。あ、面白いね。
今日はだから、ある意味だから人称人間の実験としてね、ええ、あ本当に富谷さんに雨が降るのかっていうのを試してますから、うんうん、予報通り富谷さんの時間降りそうなんだよね。ちょっと怖いですね。面白いね。まあね、タイムテーブル通りやってますから、どうなるのかっていうね。いやそうそう、じゃなくてね、青空が広がって雲、今曇り空でちょっと気温も下がってきてますけど、それでもやっぱ水分補給しないと、うん、意外とこういう時に熱中症になったりしますからね。なりますね。そうそうそう、うん、水いっぱい飲んでください。一緒に水だけじゃなくて塩分のあるね、そうですね、食べ物食べたりとかね、はい、うん、あのノンアルコールビールもあっちにありましたから、お好きな飲み物で飲む動作を曲中にやりますので、一緒に踊っていただければと思います。おいしい水、OK、一緒にミデルさんと水を飲んでいきましょう。ちょいと黄昏てると、アクセンが襲来、思わず声出た、無冠夢中でペダルをこいて気づけば3時間、そこは中山峠についてた。開放的な予定前のパラマ、ダンスは踊る感傷的な、自分が小さく燃えた、アクセンに当てなけりゃ出会えもしなかった、とりあえず乗るかわいさ。たくさんの名水が吹き出す街がある、さあ一緒にお水を飲んでいきましょう。将来の嫁さんの実家が家族、おいしい水、水、今日デザインに吹かれた水、水、ここで出るぞ、ノーハードドリンク見せてね。それは現存学生のハイロイスアピールマークの街ゴールベイクナイザーダーソーヨッチを作って、これがスポンジルフィンガー、ミネラル豊富カルシウムカリウムマグネシウムナトリウム、軟水タイプのライワーポーター守りたくたって水くもうか、水油ラフィオテオラフィモーゾンフレイズルマグロ動いたら腹減る、そういうサイクルケミコテスト、それが世界も卵は赤玉、僕は青玉、特製タレ味噌ホルモンニラ、街の桜の名所、牧場を目指そう、でも熊が出そう、さあ突き出しましたが大丈夫、2本目に行きましょう。もう一度ミスターウォーターマン、ひねみの底力をご覧ください。実家が家族、わしみる感じを描いております。どうぞお写真撮りください。水になっております。前から見ても水、横から見ても水、水という字ですよ。はい、こちらです。水という字をただ描いております。万平君も何とも言えない出せたかもしれません。あーって感じになってますよ。水です、どうぞお写真撮ってください。はい、センター水です。
はい、ありがとうございます。このおしゃまんべ毛ガニ祭りの思い出、来年振り返った時になんだこれというポーズだと思います。覚えておいてください、ハンバーガーボーイズの名前を。またぜひ皆さんライブでお会いしましょう。ラストナンバーです。ハンバーガーボーイズ毎週ライブがありますので、ぜひお近くに来た際はまた一緒にこのライブを通して楽しめたらと思っております。最後の曲になります。この曲で皆さんと一つになりたい。皆さんと振り付け、同じ振り付けをやっていきましょう。まずは左手を上げてください。その左手を内側に1回、そして外側に1回で、もう1回ここでグッと手を握りしめて止めてください。この時あなたが取っているポーズは漁師が泣いている。いい声ですね。漁師が泣いている。ジャストビート泣いている。子供も叫んでくれました。泣いている、漁師が泣いているポーズになります。いいですか。そう、なぜ漁師が泣いているか、この曲の歌詞を聞けば分かります。振り付けは手を振って止めた後、ドスコイ3回やります。この3回はストップという意味を表しております。そして虹を描く、この曲のタイトルに合わせて一緒に歌ってやってみましょう。エンパリー、カモン。漁師が泣いている、道をストップじゃない、アワビパーリー。漁師が泣いている、道をストップじゃない、アワビパーリー。漁師が泣いている、道をストップじゃない、アワビパーリー。漁師が泣いている、道をストップじゃない、アワビパーティー。曲の中でも通したと、あ、なんか見えたけど、まあいいか。ちらっとなんか見えたけど、あ、気のせいか。なんか赤いのが見えたんですけど、赤いのが見えたね。この曲のタイトルはストップ密漁という曲です。ストップ密漁ということなので、うん、中でも漁師が泣いている、密漁ストップじゃない、アワビパーティーと言ってますけども、今日はおしゃまんべ毛ガニ祭りだから、毛ガニパーティーという歌詞に変えていきます。だから最後皆さんも密漁ストップじゃない、毛ガニパーティーというふうにいきましょう。その前にね、気になってしょうがない。え、なんか見えました。見えました。僕はもう呼ぼう、うん、出たいってしょうがないって言ってるよ。どこにいるんですか。まんべくん、こっちに。あー出てきた。あ、なんか子供もいる。よし、なんだかわかんないけど、子供なんだよ。子供普通に誘拐してダメだ。やべえやつだな、やっぱり。まんべくんです。そしてこっちにもうんかっぱちゃんです。はい、さらに赤ふんもいるよ。ちょっとね、出すぎだよ、もう最終号だ。一人しか出てないじゃん、もう行こう。ちょっとあの人ゆるキャラですよ。あの人ゆるキャラですね。よさこいのゆるキャラです。えんちゃんです。はい、えんちゃん、えんちゃんが何人かいます。ほら、集まってきちゃった、一人来たら。ちょっとじゃあバランスよく散らばっていただいて。来ました来ました。いい、もう最後コラボレーションで。なんか知んないけど、はい、念のため、はい、メガネ外しとくわ。確かに、ね、なんかあったら困るしね。まあね、まあ、顔面は壊れないもんね、はい、これでちょっともう怖いもんなすよ。そうね、うん、それなんだったらギター置いとくか。いやいやいや、ギターは弾きます。弾きます、ギター弾きます。大丈夫。振り付け皆さんで覚えていただきましょう。手を挙げて、漁師が泣いている、道をストップさない、怪我にパーリー。漁師が泣いている、道をストップさない、怪我にパーリー。漁師が泣いている、道をストップさない、怪我にパーリー。漁師が泣いている、道をストップさない、怪我にパーリーとなります。 OK です。そして曲の途中で私がウニ、ナマコ、アビ、それ取っちゃいけないと皆さんに問いかけます。その後 Everybody say と言いますから、同じようにウニ、ナマコ、アビ、それ取っちゃいけない、だったらやっぱりおしゃまんべの怪我にだろうと叫んでください。よろしいでしょうか。だったらおしゃまんべの怪我にだろう。いけるかな。これも一回だけ練習しておきましょう。ウニ、ナマコ、アビ、それ取っちゃいけないと私が言います。その後続いて皆さんもウニ、ナマコ、アビ、それ取っちゃいけない、だったらおしゃまんべの怪我にだろうと、ハマるかわかんないけど、ワン、ツー、スリー、フォー。ウニ、ナマコ、アワビ、それは取っちゃいけない。 Everybody say、 ウニ、ナマコ、アワビ、それは取っちゃいけない、だったらおしゃまんべの怪我にだろう。山田くん全く合ってないです。大体大丈夫です。次のフレーズになっちゃってます。
行きましょう。いいですか。はい、それぐらい勢いがあるということで、おしゃまんべ町皆様も勢いもついてこれますか。またおしゃまんべ来てくれますか。まんべくんいけるのかい。うんがっぱいけるのかい。えんはいけるのかい。いけしゅうファーストナンバーサンビーツロー。さあラストナンバー、皆さん一つになっていきましょう。最強のコラボレーション、このステージ皆さんと共にもっと熱くなっていきたい。歌って踊っておしゃまんべ、手がにまずにその前に人々のやつを大事にしようよ。ハモキーターチーロチーロ頑張れチーロチーロ。もう早速めちゃめちゃやるじゃん。もう早速いじられてるぞ。めちゃめちゃ余裕が出た。自分で言った自分で言った。今の子たち、私気づきはもう二十歳。20代気づきやつパスカツヤで過ごしてきた前よりマイネームイズセツカアカシ。恋敵は海、広い海見渡す限りは日本海。ようなりますや雨縄でした。セルシオトルシオよっしゃしよう。エビバリ手を上げていこう。よしが泣いている。It's your stop the night, get everybody. よしが泣いている。 It's your stop the night, get everybody. よしが泣いている。 It's your stop the night, get everybody. よしが泣いている。 It's your stop the night, get everybody. I'm a game of game party. さあならば中和す皆さんの声聞かせ。父の山高志、そうよし船酔いするけどよし。この街の始まりはよし。そして残った2割はよし。間違え間違え勝てんだとかす。これは見たことか言ったことか。バリアの兄弟そして家族、譲れないものはこの手で稼ぐ。ウニナマコアワビそれは取っちゃいけない。 Everybody say ウニナマコアワビそれは取っちゃいけない。だったらおしゃまめの手紙だろ。わかってんのかい。おいどうだい。そして大変よみんな元気かい。アニマル手を上げて。よしが泣いている。 It's your song tonight, get everybody. よしが泣いている。 It's your song tonight, get everybody. よしが泣いている。 It's your song tonight, get everybody. よしが泣いている。 It's your song tonight, get everybody. ミスターギター、タブラチロー。
最後あまりか食べた最後握手しとこうよジロー仲直りしようよ全然仲直りしてない全然いじけてるして全然許しないいじけてるのジロー握手しよう男同士で男なのかな万兵くんっていや万兵じゃないですかそっかコンプレックスの最下位なとこだリロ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 握手しないね仲悪いなぁ始まったぞ乱闘が始まった警察を呼んでくれ警察呼んでくれ喧嘩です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 あ落ちた落ちたまあマメ君勝っちゃった仲直りしてほしかったのにな今回はスチローの負けですが再び我々はマメ君に挑みたいと思いますマンベ君完全に制覇したリベンジを必ずするぞマンベおいハンバーガーボイとしてありがとうはい僕しましたありがとうマンベ君どうもありがとうございました映画の皆さんもありがとうマンベには負けたけどハンバーガーボーイズとしては勝ちましたそれもここにいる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 みんなのおかげだぜ次いつあるか分かんないけど次いつあるか分かんないけどその時までいいよいい夢見ろよあばよこの後ハンバーガーボーイズステージ右手側でワンポーの入った CD も販売しますよろしくお願いしますありがとうございましたすごいもうハンバーガーボーイズの皆さんと共に会場にお越しの皆さんがもう心一つにということで楽しむことができていて、見てるこちら側も気持ちがとっても楽しかったです